ビンタのバッグを使い始めた時に息子が僕もこれ入れてって子供用のカメラ。編集とライターの、 2つでやっているんですが、編集の方はもともと芸能雑誌の、編集部にいたためタレントさんのインタビューを行ったりとか撮影を行うような仕事をやってます。ライターの方は自分の趣味が旅行なので、トラベルライターとしていろんなところに行ってその土地の魅力を発見したりとかレポートを書いたりするっていう仕事をしてます。もともと10年ぐらい前なんですけど世界一周を1年8ヶ月かけてやってました。今は76カ国訪れてます。でも海外旅行に目覚めたのは20歳ぐらいの時なんですけど、子どもの頃からハワイとオーストラリアには行ったことがあって、その楽しかった記憶となんかもっといろんな国を知ってみたいっていう旅行番組がすごく好きだったので、それを見て憧れがあって20歳の時に初めて自分でお金を貯めて海外に行ったっていうのからどんどんハマってきました。普段カメラ持ってっていて、ソニーのα7-3 を使ってます。これまで結構リュックを使っていることが多かったんですけど、もうカメラバッグとか使わずにそのままこうリュックの中にぶち込んでたので、もうなんて今までこう雑に扱ってたんだろうと思ってすごく後悔しました。なんかそれぐらいこう中身がしっかりしていて、なんか飛行機でいうとファーストクラスみたいなぐらいこう守られてる。保護性能が高くってポケットもすごく多いので、ちょっとこう SD カード交換したいとか、あとレンズ拭くのを使いたいと思ったらポケットからすぐ出して使えるのはすごく便利です。一切使ったことなかったです。なので結構レンズに傷がついてしまったり、この中に入れていけばもうだいぶ守られますね。普通のリュック使っててちょっとこう置いた時にゴンって音がすると、あ、やばって思ってたので、そういうのがなくなりました。なんかカメラマンさんが持ってるようなごついものだとあんまりこう普段のファッション、ワンピースとかが多いんですけど普段のファッションと合わないのでちょっと避けていたり、あと値段が高かったりとか、あんまりこうカメラバッグ使おうと思ったこともなかったです。めちゃくちゃ可愛いです。やっぱこう、しほちゃんが使ってるのを見て、しほちゃんも結構ワンピースのスタイルが多いので、あ、なんかワンピースでも合うなっていうのをすごく思って、自分のこう、使った時のイメージが湧いて、実際に使った時も結構こう、パンツスタイルにも合うし、ワンピースの時もこう、カジュアルになりすぎずに使えるのがいいなと思いました。結構海外に行くことが多いので、ここの背中のポケットがめちゃくちゃいいなと思いました。やっぱりこうスマホだったりとか、あとパスポートだったり大事なものをここに入れておけるっていうのは安心感がありますね。海外にリュックを持っていた時に心配なのがこう後ろ見えないのでスリに合うんじゃないかとか狙われやすいんじゃないかっていうのが気になるんですけど、やっぱ背中に密着してて、ここにこう隠しポケットじゃないですけどあるのがすごくありがたいです。そうですね、スマホ狙われるんですよ。すごい高いし売れるから。やっぱ一人で取材で行くことも多いので自分が写り込む写真ってなかなか撮れなくって、そういう時三脚を立てて使ったりします。そんな大きな三脚じゃないのでここに入れながらこうちょっと通しても使えるなと思いました。背負った時のこう楽さが全然違うなと思いました。結構こうカジュアルなリュックを今まで使ってたのでパソコン入れてカメラも入れてだと結構背中にゴツゴツ当たってしまって背負い心地が悪かったんですけど、すごいこうクッションがしっかりしてるので全然痛くないのがいいなと思いました。パソコン入れてます。もうこれは必須品ですね。結構ポケットも大きいので私使ってるパソコンちょっと大きめなんですけど入るのがすごくいいなと思います。14か13ぐらいなんですけど、これももうすっぽり入るサイズ感なのでレノボだのやつを使ってます。もうすっぽり入るし、やっぱこれもこうしっかりしてるのですごくこう安心ですね。海外に行くときって結構いろんなところにぶつけちゃったりとかするのでパソコン壊れるんじゃないかとかカメラ壊れちゃうんじゃないかってすごい心配なんですけど、もうバッチリ保護性が、あと子供のグッズにもなるんですけど電子メモパックを子供とお出かけするときに便利なので、これをこのパソコン入れる部分背中の部分に一緒に入れてます。あります。そうですね、結構子供と一緒に旅行をすることが多いので結構ここに飲み物を入れることが多いです。
リンタのいいなと思ったのがポケットがすごく多いんですよね。ちっちゃな車のおもちゃだったりお菓子をすぐ出してほしいって言われることが多くって、なのでこうちょっとこういったリップクリームとか子供がすぐ手を汚すのでアルコールティッシュとかこういったものをさっと入れておけるのはすごく便利ですね。あの一人の時もついポケットに入れて持ってきちゃうぐらいもう息子にとっては必須品なので、今4歳飛行機とかバスとかもう 2,3 時間これ一つあればずっと遊んでるの、服の中にガサッと入れとくとママ車取ってって言われた時にどこだっけみたいなことがすごくあるので、あのポケットが多くてしかもこう取り出しやすいのすごくいいなと思いました。思ったのは入れた時にそこまでこうポコッと膨らまないのがいいのですごく収納力もあって、これぐらいこうなんかサッと入れられるのがいいかなと思いました。リンタのバッグを使い始めた時に息子が僕もこれ入れてって言って息子の子供用のカメラをあの一緒に入れてほしいって言われていつも入ってます。なんかこう私がここからカメラを出すのがちょっとこうかっこいいみたいになったらしくて、僕のも入れてよって言って持ってきていつも一緒に行って、あの私がカメラを出すタイミングで息子にもこれを渡して一緒に撮ったりすることがあります。ここは何でもこれ入ると思ってるらしくてこれも入れてこれも入れてっておもちゃいっぱい持ってくるんで、たまにここのポケットにあのぬいぐるみが入ってることもあります。そうですね、なんか今までこう上から開けてカメラを撮ることが多かったのでこっちにポケットがあるってすごい取り出しやすくていいなと思いました。これは主にとお財布と、あと結構最近夏だったので日差しが強くて遮光 99% の帽子を入れていたりとか、あと買い物した時のエコバッグを入れています。あと意外といっぱい入るなと思ったんですけど、子供の着替えがあのやっぱり必要なことが多いので着替えもこの一式入っています。とあとちっちゃなポケットの部分にはイヤホンだったりとか、あとカメラを拭くレンズを拭くレンズ拭きですかねを入れていたり、あと充電器類、ここのポケットが一番私いいなと思って気に入ってるんですけど、あの携帯とスマホの充電器と、あとあの SD カードリーダーをあの入れてます。すごい、なのでこのポケット3つついてると思って嬉しかったです。これはもともとついてたこのレインカバーついてたのすごい感激したんですけど、ここもきっとこだわりのポイントですよね。めっちゃいいと思います。結構こう傘さしててもリュックだけ傘から出ちゃって濡れちゃったりとかするので、やっぱりこうレインカバーあるといいですね。なんか別で買ったりしてもいいかなと思ったんですけど、やっぱサイズが合わなかったりとかするので専属付属のレインカバーついてるのめちゃくちゃいいと思います。バックパッカー時代にやっぱバックパック背負ってレインカバーをつけていたのでちょっと懐かしくなります。こうカメラバッグってイメージがあったのでそんなにこうカメラだけで入らないのかなと思ってたんですけど、結構あこれも入るやあれも入るやって言って子供の着替えまでも入るので ありがたいです。